はい、ということで皆さんおはようございます。パクセルンです。ここは日本の空の玄関口、千葉県の成田国際空港第2ターミナルです。第2ターミナルからは日本航空の国際線なんかがねよく出発しているんですけれども、今回は僕がね前々からどうしても乗ってみたかった特急電車を皆さんにご紹介していきたいと思います。この成田空港から出発する特急というとね、 JR 東日本の成田エクスプレスとか、それからまあちょっとこれは特急とは違いますけれども、京成のスカイライナーなどまあいろいろありますけれども、ただ今回ご紹介するのはそのどちらでもありません。この動画のタイトルにもある通り、まさかの車両がまさかのルートで走行する1日限りの特別な特急電車ということで、いやーまさかねこんなルートで運転される特急列車が本当に現実に現れるとは僕も夢にも思っていなかったんですけれども、一体どのような車両がどこからどこまで向かってどんなルートで走るのか、いや本当にね今回はもう乗っててもすごく面白かったので、ぜひこの面白い特急電車を皆さんにもお楽しみいただければと思います。ということで本日もよろしくお願いいたします。ということで先ほどの場所から少し歩いて移動してきまして、ここがですね今回ご紹介する1日限りの特別な特急の始発駅なんですが、もう明らかに30年以上前の広告だよなみたいなのが未だにたくさん残っています。手軽で安全、スピード配送、海外ペリカン便、ジェットパック、日通航空。そう、実はですね今回ご紹介する1日限りの特急というのは、先ほどいたのがね成田空港の第2ターミナルということで、最寄り駅は実は空港第2ビルなんですが、ただ空港第2ビル駅ではなく、そこから500メートルほど離れましたこちら京成線の東成田駅、ここがですね今回ご紹介する特急の始発駅となっています。どうせ第2ターミナルの目の前で動画撮ってんだから、空港第2ビルから始発の臨時特急がなんか出るんだろうなと思ったそこのあなた、残念でした。いやー東成田駅もね僕久々に来ましたけど、やっぱり雰囲気が変わってないわ。1991年に現在の成田空港駅につながる新線ができる前は、ここが成田空港駅として営業しており、上野からね京成スカイライナーなんかも来ていたんですけれども、現在は空港の最寄り駅という役割はもう捨てておりますので、ああいう風にねこう柵とか、それから高い壁で封鎖されてしまったエリアなんていうのも多くあります。昔はここも外国人旅行者とかで多く賑わっていたんでしょうね。ただそんなものはもう夢の後です。僕が生まれる10年ぐらい前にここはもう空港駅としての役割を捨ててますからね。運賃表上では現在地東成田はここ、もう路線図の一番右の端っこの方ですね。すぐ上のところに空港第2ビルがありますが、空港第2ビルまでの運賃は220円となっているものの、実際には徒歩連絡の通路がありますので、タダでこの区間移動することができます。そして今回の目的地はですね、こちら北総線と書いてあるところの真上にあります千葉ニュータウン中央駅。千葉ニュータウン中央はねスカイライダーが時速160キロで爆走していく成田スカイアクセス線、それの途中にあるということで、成田空港や空港第2ビルからであればアクセス特急などに乗って1本で行くことができます。一方東成田から千葉ニュータウン中央まで線路は確かに繋がっているんですけれども、ただ1本でまっすぐ行くことはできません。途中でね何回か進行方向を転換しなきゃいけないので、それはめんどくさいということで、この東成田からまずはですねこの都心へ向かう昔からのルート、京成本線この下の青いルートですね、これを使っていきます。京成桜や京成船橋を通って、そして東京都内に進入、京成高砂駅に着きます。京成高砂でスカイライナーが通る成田スカイアクセス線や北総線が合流するんですが、ここで進行方向を変えまして、今度はその北総線成田スカイアクセス線に入ります。東祭りは新鎌ヶ谷を通って最終的に千葉ニュータウン中央まで行くということで、そうなんとこの電車は千葉県内の移動をするのにわざわざ東京都まで行ってスイッチバックをする、そういう列車になってるんですね。なかなかこんな列車運転されてないと思います。僕が知る限り今回初めてなんじゃないかなと思いますが、さあやってきました。こちらが今回ご紹介するそんな千葉ニュータウン中央行きの特急です。前面に何やらシールなんかも貼り付けられておりますが、こちらなかなかねこの東成田では見かけない顔なんですけれども、実はこの車両は京成の車両ではありません。まあ、京成グループの車両ではあるんですけどね、途中京成高砂から印旛日本医大までを結んでいる北総鉄道で使われている7300系という車両です。京成に3700系という、まあ、こんな感じの見た目の電車がいるんですけれども、まあ、それと共通設計となっていて、おそらくこの帯色とかいろいろ隠してしまえばもう誰にも見分けがつかない、まあ、そんなところになるんじゃないかなと思います。そしてですねこの前面のところにはこう何やらシールが貼っ付けてありますが、こちらには北総春祭りと書いてあります。そう、実はですね本日2024年4月21日は千葉ニュータウン中央駅付近で北総春祭りというイベントが開催されており、それに伴って高級層のために運転されているのがこの特急列車、名前を北総春祭り号と言います。もう名前そのままですけどね。
さあ、時刻8時8分になりまして、特急北総春祭り号、京成高砂経由、千葉ニュータウン中央行きは、ゆっくりと東成田駅を出発。東成田駅は一応京成線と、それからこの先直通相手の芝山鉄道の境界駅なんですが、ただほとんどの列車が東成田をまたいで運転されているので、東成田発の電車というのは非常に珍しいです。東成田、それからお隣の芝山千代田から出発する上りの電車っていうのは基本的にみんな京成上野とかね、あとそれから都営浅草線に直通して西馬込とかそういうところにしか行かないので、こういう風に千葉県内の駅で終点になってしまう電車というのはあまりありません。まあ京成成田駅がありますけど、でも成田よりも向こう側に行く電車は大体みんな基本的に都内まで一気に直通してしまうので、一旦都内に入ってそこで進行方向を切り替えてまた別ルートの線路に入って千葉県内に戻ってきて終点というのは、これかなり珍しいものになっています。僕もね、なんだかんだ電車マニアになってもう20年ぐらい経ちますけども、20年以上経ってるかな、なんですが、それでもね、初めて見るタイプの電車ですね。ドア上には液晶ディスプレイもついているんですが、本日もご利用くださいましてありがとうございますと出ています。この北総鉄道の車両がこの辺りにやってくることはまずないので、おそらくこの車内表示が対応していないんでしょうね。最初の途中停車駅京成成田に到着、向こう側にその3700系かなが停車しています。僕が乗っている7300系と共通設計というか、帯色以外はほぼ全く同じ仕様の車両となっており、こういう風にグループで共通の車両を製造することによって、製造コストを抑えているとか、そういった側面があるそうです。東成田駅はもう1972年の開業当時の雰囲気そのまま残っているということで、こういう発車表なんていうハイテクなものはなかったんですが、ここではしっかり出ていました。特急千葉ニュータウン中央行き、すごいね。この東成田とかね、なんか上野とか押上とかいろいろ発車表のところ出てましたけど、千葉ニュータウン中央はどれにも当てはまらないですから、本当に珍しい列車だということがこれでわかるかと思います。京成成田を出発し、この先は先ほど車掌さんからも案内のあった通り、京成桜まで各駅に停車していきます。一応種別上はね、特急という扱いなので臨時ではあるんですが、京成本線の特急の停車駅に準じるような形で運転されていきます。車内はこんな感じでガラガラ、まあ日曜日の朝8時台なんでね、そんなにお客さんも乗ってないのかなというふうに思います。次の停車駅、神津の森に到着。こちらではなんとこれ特急のニュータウン中央行きになっていました。なんと千葉がはぶられています。おそらくサイズ的に千葉を入れることができないんだろうと思うんですが、ニュータウン中央とかいう存在しない駅名が行き先になってるのは面白かったですね。列車は相互参道駅を出発。ここにはですね、この間拡張工事が決定しました相互参道の車両基地があります。でこちらと、あとそれからこの列車がこの先進行方向を切り替える京成高砂にもね、大きな車庫があるんですが、高砂県車庫とそれからこの相互参道の車庫、僕ちょっと正式名称知らないんですけど、この2つが京成の重要な車両基地ということになっています。向こうにはアクセス特急で使っているオレンジ色の電車なんかもいましたね。3100系という車両、あとは運が良ければスカイライナーの車両なんかを見ることもできます。列車はその先も各駅に停車しまして、まもなく京成桜に到着。JR の桜駅からはちょっとね、離れておりまして、まあ、市街地の完全に反対側という感じなんですけれども、ここまでこの特急は各駅に停車してきましたが、ここから先はいよいよ通過運転が始まります。ここで普通京成上野駅に連絡。この先の途中停車駅は、基本的にはこの列車への乗り換えということになります。もうずっとこの先はね、前の列車を抜くことがずっとできないので、もうこの先通過する各駅へは、もうどこで降りようが全部普通電車に乗り換えとなるんですよね。この京成桜駅も1分ほど停車をしてすぐに出発をしていきました。だいたいこの辺りね、前の列車との間隔調整のために少し停車時間長めに取るというのが割とよくある話なんですけれども、ただ今回は大体の駅で停車時間2分とかもうそれぐらいしかなかったですね。
列車さくらを出発して、いよいよここから先通過運転も始まりますけれども、進行方向を向かって右側にはオランダ風の風車が見えてきました。こちらはさくらふるさと広場。本日2024年4月21日までチューリップフェスタが開催されています。まだ朝の8時台ですからね、来園者はそこまで多くないように見えますが、しかし朝からこの曇り空ではありますけれども、多くの来園者の目をチューリップたちも楽しませています。僕もその様子を電車の中からやじ馬。そしてその奥にはですね、こちら印旛沼が見えます。千葉県を代表する湖沼、まあ一応人工なのかなということになっているんですけれども、かつて田沼沖継がその事業を手掛けたとされる印旛沼は今日も多くの水をたたえています。スカイライナーとかからでもね、印旛沼ってしっかり見えるんですけど、この京成本線側からでもこういう風にチラリズムちゃっかり見ることができたりします。いくら定期列車の顔色を伺いながらいつも走らなければならない臨時列車とはいえ、しかし腐っても特急です。このようにまだこの辺りでは本数も多くないということで、結構なスピードを出して駅を通過していきます。今のが初めての通過駅ですかね、京成碓井。そして今度はまたね、別の駅を通過していきますけれども、こちらは京成大和田です。京成はこういう風にこう2面2線の構造の駅が結構多いようなイメージがあります。もちろんね、1面2線島式構造の駅もたくさんあるんですけれども、なんかこういうね、小さめの駅っていうのは2面2線の印象が強いですね。列車は京成津田沼に到着。千葉中央方面からの京成千葉線と、あとそれから今度ね、京成に吸収合併されることになった新京成線がここから分岐していきます。一応ね、全列車停車ということで、まあ、有料のね、ライナーは止まらないんですけれども、しかし非常に重要な駅、でここで乗務員交代の関係で少し長めの停車を行いますが、ちょっとこれ発車表がバグってるんですね。8時43分発、特急千葉ニュータウン中央行きということで案内されていますが、実際にはね、8時50分ぐらいの発車でした。これは別にこの列車がなんか勝手に遅れているとかそういうわけではなくて、単純にあの発車時刻が間違ってるんですよね。原因は不明なんですが、なぜかね、この京成津田沼で八千代台駅の発車時刻表が出ていました。八千代台8時43分なんで、そこは合ってるんですけど、この駅は確か8時52分発とかだったかな。なぜかね、その関係で、この京成が発表している列車の位置情報でもこの列車9分遅れということになってました。一応定時で走ってるんですけどね、なぜか京成のその列車走行位置の上ではこの列車9分遅れということで謎の遅れが発生していました。面白かったです。列車は津田沼からさらに今度船橋市内に入ってきました。この辺りはね、もう人口70万人近い大都会ということで、こういう風に線路が高架の上を通り、街中の車やそれから人の流れを阻害しないようになっています。列車は間もなく京成船橋に着きますが、この老人ホームの向こう側から電車がまた現れました。こちらは中央総武各駅停車 JR 東日本ですね。黄色い帯をまとった各駅停車電車がちょうど船橋駅に到着するところなんですが、京成船橋の手前ではこのように運がいいと JR と京成の並走を楽しむこともできます。今回はたまたまこういう風に見ることができました。ラッキーですね。そしてその JR が少しビルの奥の方へ離れていった後、もうすぐにこちら京成船橋に着きます。朝に運転されているモーニングライナーや夕方から夜にかけて運転されているイブニングライナーっていうのがありますけれども、それはこの京成船橋にも止まるようになっています。またこの京成船橋駅はですね、液晶ディスプレイタイプの発車表を採用しておりまして、なんか京急みたいだなと思うんですが、ここでもしっかり特急千葉ニュータウン中央ということで案内が出ていました。発車時刻は合ってましたね。京成船橋を出るといよいよ列車本数もかなり増えてきます。普通に、快速に、それから特急に、定期の特急に、快速特急、本当にいろいろな列車がごちゃ混ぜに走ります。スカイライナーこそ来ませんが、しかしそんなわけで列車の間隔も詰まっているということで、こんな感じでかなりのんびり走っています。時速40キロ台、もう30キロ台になっちゃいましたよ。 39.2、 38.6、 38.0、 37.8、 どんどんスピードが落ちていきます。線形に恵まれた高架橋の上を並走する総武快速線や中央総武各駅停車が走行するのとは打って変わって、こちらはもともとあの路面電車に適用させる軌道法という法律がありまして、あのそれにのっとってね、建設された関係で、もうあっちこっちカーブだらけ、でしかも先行列車との間隔の調整もありますから、かなりのんびり走っていきます。今ここが東中山駅ですね。ですぐ近くに JR の下宇佐中山駅もありますので、まあこれで大体ね、いつも JR しか使わない僕みたいな人間は大体の位置関係わかるんじゃないかなと思いますが、その後やってきました。こちらが京成八幡、 JR でいうところの元八幡駅、もう快速すら止まらない、そういう小さい駅なのでね、京成八幡になんでこういう風に特急が止まるんだと思う方もいるかもしれませんが、実はこの京成八幡には京成の本社がありまして、まあ、おそらくその関係で止まっているのではないかと言われています。そんなわけでこの京成八幡には快速特急以下全ての種別が停車をするんですが、しかしですね、並走する総武快速線の
ホームが設けられている市川駅に隣接して、まあ隣接つってもちょっと距離ありますけどね。こちら市川真間駅はなんと普通電車しか止まりません。しかしこの駅では外側のホーム太平線に入りました。まあ臨時列車ということでね、後ろからやってくる列車とか、それから前を走る列車のご機嫌を伺いながら走らなきゃいけないっていうのはさっきも言ったと思うんですけど、なんとこの駅では後ろからやってくる快速特急西馬込駅の通過待ちをします。こういう風に途中の駅でドアを開けない運転停車をして、そして通過待ちをするというのは現在京成の定期列車では存在しないダイヤとなっておりますので、これはねなかなか見られる光景ではありません。昨日公開した日本遺産北総4都市号も四街道で成田エクスプレスの通過待ちしてましたけど、 JR だと結構ね運転停車して通過待ちというのはあるんですが、ただ私鉄でこういう風な走りをする列車というのはほとんどありません。さあやってきました、こちらが快速特急の西馬込駅。都心方面へはあちらの方が先着をするということで、結構船橋とかでもねこの列車を見送ってあちらの快速特急に乗るという人が多くいました。いや本当に珍しい光景ですよ。ということで通過待ちも終わりまして、市川真間駅を出発。こんな感じでね、2面4線の結構立派な構造の駅となっていて、京成八幡がね全列車停車のくせに1面2線しかないのと比べると、その設備の大きさには雲泥の差がありますね。京成八幡をこの構造にして、で市川真間あの1面2線のちっちゃい駅でいいんじゃないかとか思っちゃうんですけど、まあおそらく用地の関係とかでそういうこともできないんでしょうね。市川真間を過ぎると列車は江戸川を渡って東京都へと入ります。京成高砂方です。可能な指定ご利用の客様は2階方面5番線へお乗り換えです。京成上野方面、押上方面は森田方面、1番、2番線でお待ちください。また北総線の普通列車、またアクセス特急をご利用のお客様は反対側方面3番、4番線方面へお乗り換えです。当電車は2番線到着、お出口は左側です。特急千葉 U ターン中央駅です。京成高砂の次は東松戸に停車いたします。東松戸、新鎌ヶ谷の順に停車し、新鎌ヶ谷から先千葉 U ターン中央まで各駅に停車をいたします。列車は間もなく京成高砂に到着。京成本線を走行するのはここまでで、ここから先はですね、この上から降りてきたこちら、北総線及び成田スカイアクセス線に直通することになります。通常はね、この京成高砂からスイッチバックをして、こういう風にまた別の路線に入っていくというのは定期列車ではもちろん存在していないんですが、今回は臨時運転ということでもはや何でもありです。でここで、成田スカイアクセス線の線路が合流してきました。この一番手前に映っているこの線路をですね、スカイライナーとかそれからアクセス特急が走ってくるわけなんですが、いやーまさかねその線路にこれから今度この列車がそのまま入っていくなんて信じられません。普通だったらね、このまま京成高砂に着いたら、まあ、青戸から今度押上に行って都営浅草線に直通するか、もしくは京成上野に突っ込むかの2択を迫られるんですが、今回はそのどちらでもない3択目が用意されています。もうすごいね、ホーム上も鉄道マニアで溢れ返っておりますが、この京成高砂駅ではそんなわけで5分ほど停車、折り返しここからまた進行方向を切り替えて北総線に入っていきます。北総線と成田スカイアクセス線はもう全く同じ線路の上を走っているので、もう北総線も成田スカイアクセス線もまあ実質同じなんですが、ただこの列車は千葉ニュータウン中央行きということで、印旛日本医大よりも西側の区間で終点となります。この場合は多分ね、北総線という風に呼んだ方が多分適切だと思います。印旛日本医大からさらに成田空港方面まで行くのであればね、成田スカイアクセス線と言ってもいいと思いますけど、こちらの発車表でも先ほどと同じように特急千葉ニュータウン中央の案内がありますが、日暮里上野押上都営浅草線京急線、このいずれにも千葉ニュータウン中央の駅はありません。ここで進行方向を切り替えて、こちら側が先頭車両となり北総線に入っていきますが、いやすごいよね、この特急千葉ニュータウン中央行き自体も結構珍しいんですけれども、ただこれが都営線とか浅草方面からではなく、こう千葉ニュータウン中央まで1本で行ける駅のすぐ近くからわざわざこう遠回りしていくっていうのが、これがまた面白いところですよね。また車内のこの液晶ディスプレイは、ここから先はねもう本来の走行区間である北総線に入るということで、いよいよここでちゃんと案内も出るようになりました。特急千葉ニュータウン中央行きただいま京成高砂号。そう京成の電車のディスプレイといえばこんな感じなんですよ、この横長のやつね。折り返しの準備作業も終わりまして、京成高砂駅を出発。なんかまた折り返しね、京成船橋の方に行っちゃいそうな、そんな雰囲気があるんですけども大丈夫です。ここから先は進行方向を切り替えまして、先ほどとはまた別の線路に入ります。京成本線はね、もう明治時代とかもうそれぐらいに建設された非常に古い路線ということで線形が悪く、もう本当にあちこちにカーブがあって速度も思うように出すことができない、そういうところなんですが、ただ北総線や成田スカイアクセス線は、もう最近の時代1900、
60年代以降かなに建設された、まあ、かなり新しい路線となっておりますので、全体的に高架橋やトンネルが多く、少なくとも京成本線と比べると圧倒的にスピードを出しやすい、そんな路線になっているはずです。ここでガチャガチャガチャとポイントを切り替えながら、ここで北総線に入りました。今見えている一番手前側の線路が先ほどこの列車が通ってきた京成本線の上り本線。本日も北総鉄道をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は特急千葉ニュータウン中央行きです。停車駅は東松戸、新鎌ヶ谷と新鎌ヶ谷から先の各駅です。次は東松戸、東松戸です。 JR 武蔵野線をご利用のお客様はお乗り換えです。 Thank you for riding with Hokuso Railway today. This train is a limited express bound for Chiba Newtown Chuo。いや、まさかね、近鉄の声をここで聞くことになると思わなかったんですけど、さっきのリミテッドエクスプレスとか完全に近鉄の声ですよね。近鉄で英語自動放送を担当されている方が、この北総線でも英語の放送を担当されています。ちょっと日本語の方はわからなかったんですが、まあおそらくどっか別の鉄道会社でも使われている声だろうと思います。列車はここで江戸川を渡りまして、再び千葉県へ。さっきね、石川ママを過ぎたところちょっと取り逃しちゃったんですが、江戸川を渡って千葉県から東京都に入ったばかりなんですけれども、ここでまたもう一度江戸川を渡って、今度は東京都から千葉県へ、東京と千葉の間をこう反復横跳びするかのように運転していくのが特急北総春祭り号の面白いところです。またこの北総線は全体的にこういう風に、ね、先ほども言ったと思うんですけれども、線形が非常に良く、まあ、かなりね、列車もスピードを出して飛ばすことができるようになります。まあ、さっきの京成本線と比べると、そもそも列車の本数がそこまで多くないというのも理由としてはあると思いますが、それにしてもだいぶ飛ばしてますよね。こういう風に途中トンネルなんかもね、たくさんあって、かなり線形は良く、先ほどまでののんびりダラダラとした走りが嘘のようです。今通過しているのが千葉県内入って最初の途中駅、矢切ですね。この辺りが千葉県の松戸市になります。有名な矢切の私というのが江戸川にありますが、その矢切がこれ。さすがに北総線内に入れば、今回の北総春祭り号に関する案内のチラシなんかも出ています。北総春祭り2024、ダンディ坂野や、それから、アイデンティティといったお笑い芸人の方々もね、いらっしゃるらしいんですけれども、個人的に注目するのはその左、北総春祭り号運転記念乗車券というのが、500部限定で発売されていたんですけれども、なんと車内で、駅弁を立ち売りするみたいなスタイルでね、北総の方が乗ってこられて、乗車券いかがですかみたいな感じで売ってました。そんなことまでするのか、ちょっと面白かったですね。列車は次の停車駅、さっき東松戸を出発したところなんですが、新鎌ヶ谷へ向けて走行中。さすがにね、120キロとかそこまでのスピードを出していくわけではないですが、それでも先ほどと比べると圧倒的にスピードが出ています。80キロ、まあ、たまに90キロ台も出てましたかね。そんな感じの結構速いスピードで走行していきます。さっきの京成本線内のダラダラしたスピードからすると、これでも十分速いと感じます。いつもだったらちょっと遅いなと思っちゃいますけどね。列車は新鎌ヶ谷に到着。この新鎌ヶ谷まででこの電車の通過運転は終わりです。ずっとね、桜からいろいろな駅通過しまくってきましたけれども、ここから先は終点の千葉ニュータウン中央まで各駅に通ります。まあ一応ね、臨時列車とはいえ種別の案内所は特急なので、この辺りに関しても全て本来運転されている定期の特急列車の停車駅に準じたものとなっています。この新鎌ヶ谷では東武野田線と新京成線に乗り換えることができるんですが、今度新京成って京成になるからね。一応今は改札が途中にあって、このスカイアクセス線、北総線と新京成線って完全に改札分離されてるんですけど、その辺りの扱いがどうなるのかっていうのが個人的にはすごく気になるところです。新鎌ヶ谷から東側の区間に関しては、もともと成田新幹線、国鉄が計画していたね、成田空港までを結ぶ新幹線のその計画予定時だったので、そこをこういう風に北総が通っているから、かなり線形もいいです。列車は小室駅に到着。二面三線の構造の駅となっているんですが、次が終点の千葉ニュータウン中央なんですけれども、ここでなんと後ろからやってくるスカイライナー123号成田空港行きの通過待ちをします。こういう風にね、小室、白いウンタナカンタラ、いろいろ出ているんですけれども、この小室駅で通過待ちをする特急っていうのは珍しいんじゃないかな。大体の電車はね、この先、印西牧之原というところでも退避をすることができるので、そこまで逃げるんですけど、スカイライナーの通過を待っていたら、成田空港からアクセス特急がやってきました。アクセス特急は、この時間は羽田空港から成田空港までを都心経由で結ぶ非常に便利な列車となっておりまして、あちらは京成が誇る最新型の3100系でしたね。非常にあちらも素晴らしい列車で、都心と羽田や成田をダイレクトに結んでくれるんですが、しかし、やはりこのスカイアクセス線の伊田店といえば、こちら2010年デビューのスカイライナー AE 型です。
スカイライナーは一昨年2022年にデビュー50周年を迎えたということで、その50周年記念かなのああいうラッピングが施されていました。スカイライナーのラッピングというと、前にご紹介したあのケンティースカイライナーとかね、あとそれからこの後見かけたんですけれども、あのキャプテン翼のラッピングシェルなんかもありまして、いろいろこういう風なラッピングをやっている印象があります。毎年お正月にはあの市川團十郎になぞらえたあの歌舞伎のね熊取りのラッピングなんかもよくやっておりまして、それはそれは非常に面白いんですけれども、ちょっとラッピング多すぎないかと。まあハローキティはるかほどじゃないですけどね、結構最近はこういう風にスカイライナーにもバリエーションが増えてきたなと感じます。そしてそんなスカイライナーの通過待ちをしてすぐに出発、小室の次が終点の千葉ニュータウン中央です。僕はいつもこの辺りスカイライナーやアクセス特急で通過するだけなので、あまりねこの辺りの街をじっくり見るということはないんですけれども、それにしたってすごい発展具合ですよね。この辺りがおそらく千葉県の印西市とかになるんだろうと思いますが、終点の千葉ニュータウン中央駅に到着。こういう風に両側に高規格道路が通っていて、その真ん中を中央分離帯のように鉄道が通っていく様子は、新御堂筋に両脇を固められた大阪メトロ御堂筋線や県道に両脇を固められた神戸電鉄公園都市線のような、そんな雰囲気があります。乗ってきた特急北総春祭り号はこのまま回送列車として印旛日本医大方面に出発。隣の印西牧之原駅に車両基地がありますので、そこまでおそらくこのまま出ていくものだろうと思います。千葉ニュータウン中央行き特急自体定期列車での設定がないので、これは非常に貴重な経験になりましたね。ということで今回はまさかの車両がまさかのルートで走る1日限定の特別な特急北総春祭り号についてのご紹介でした。またこういう風な臨時列車走る時がありましたら、皆さんもぜひ乗ってみてください。それでは今回もご視聴ありがとうございました。